疲れ様です。シャクマです。今回はダイマックスなし禁電ありの環境である程度どういった並びにも対応していける構築が完成しますので紹介していけたらなと思います。今回はですね、基本戦士であるザチアン、ボルトロス、ランドルスというこの3体の並びに着目して紹介していければなと思います。まあそもそもザシアンは現環境ではかなり強いと言われていて、まあ皆さん警戒してると思うんですけど、まあ同速であったり、まあ耐久に振ってしまうと若干素早さが気になってしまうという部分があるんですけど、それをボルトロスの電磁波で補っていく、まあ相性補完もかなりいいので、そこの組み合わせで対応していくっていうのが結構主流となってます。でそこに組み合わせて、ボルトランドと、そもそも結構強い並びとして知られているランドルスを組み合わせることで、サイクルを組み立ててザシアンを通していくという構築になってます。で今回ランドルスにはハチマキを持たせてまして、まあ今環境に合い無限ダイナに対しても結構強く出ていけるランドルスとなってます。でここまで結構炎の一環がすごいので、今回はまあウノラゴンを入れることによって、まあ牽制っていう意味もありますし、まあ出せる構築に対しては、まあ、ウノラゴンの通りがいい構築っていうのは結構ありますので出していこうかなと思ってます。今回動画の方ではボルトランドザシアの強い動きをご覧いただけたらなと思います。それでは対戦の方へどうぞ。はい、というわけでボルトランドザシアンが出せそうな構築が来ましたので、やっていきたいなと思います。リボンちゃんさん対戦お願いします。怖いのがちょっとソーナンスなので、まあ無限ダイナ入りにはまあまた後々の動画で紹介すると思うんですけど、ラティオスを出していこうかなと思っていたんですが、まあ、キャッチされてしまうとちょっと嫌なんで、ここはランドロスとボルトロスでうまいことサイクルを組み立てたいですね。なんで、ボルトランドザシアンで選出して立ち回っていこうかなと思います。リボンちゃんさん対戦お願いします。まあただ今嫌だなと思ってる並びとしては、まあ、バンギドリュメタモンとかで来られるとちょっと嫌なんですけど、バンギから来るちょっと予感が的中してそうですね。これまあ砂かき発動するとちょっとかなり嫌な展開になるんで、ここはまあボルチェンからランドロス着地で安定行動を取っていきましょう。でおそらくランドロスに対しては何かしらの策っていうのを持ってきていると思うので、ステルスロックからかな。嫌だな、まあ、ボルトロスとランドロスを展開する上でちょっと嫌なのがステルスロックなんですよね。まあ、そんなにまあガツガツこっちもランドロスもハチバキなんでガツガツサイクルを回そうとは思ってないんですけど、一貫ができたらバシバシ殴っていきたいんで、ステルスロックで相手視点はここ地震が絶対嫌なん で地面の一貫が結構すまじくて、ここを、まあ、ゴリランダーかメタモン投げてくると思うので、ここはトンボ返り打ちましょう。突っ込んできた。まあまあそれはそれでいいか。ここはまあ岩技しか飛んでこないと思うんで、ザシアン投げて、地震が飛んできたらもうちょっとびっくり仰天なんですけど、エッジ OK でかい。でここなんですけど、砂ターンがあと何ターンかどうかですね。3ターン。まあ、ここは一回安定のランドルス投げきますか。結構これ地面の一環が凄まじいことになってるような感じはしますね。ちょっとランドルスが削れてしまうのが美味しくないんですが、エッジ避けた。これ、まあ、地震でいいですかね。ワンサイクル回すのはちょっと無駄ですけど、まあ砂ターンを枯らしたと思えば、まあ悪い動きじゃなかったのかなと思うので。これ以上まあサイクル回しても、こっちが一方的に不利になって、HP 削れて不利になっていくだけなんで、ドリューズ。当然砂かきと。ただまあ、弾でも一発は耐えると思うんで、ここでまあ、角ドリルかとか飛んでこない。剣の舞。OKOK。で、剣の舞に関しては、まあ、これ仮にタスキであったとしても、ザシアンが石棺を持ってるので、問題なく対応してきます。タスキ。
まあ、ここ岩技飛んでき、地面技地震飛んできたら泣くしかないんですけど、ここって、判定はまあボルトロスで受けて、ザシアの石化で倒して、かなーとは思うんですけど、まあ安定取りますか。ちょっとさすがにここ地震打たれる可能性もないわけじゃないので。まあ、相手視点はまあ石化あるかどうかわからないから。あいへい。ああ、なるほど。折衷庵できた。しかしここでゴスゴスメットが生きていく。危ないですね。ここザシアン一回見せてきたことによって、ここはザシアン直撃しなくてよかったですね。アイヘアイヘで多分まとまってたんで、はい。これは結構いい展開が作れたんじゃないかなと思います。で、無限ダイナなんですが、まあザシアンがいれば、まあ多分詰められると思うので、あー、電磁波避けられた。これまずい。やばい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 。メテオビームはまずい。これ、負け筋引いた。いやー、まずい、これ。電磁波、受けられたから、これ、負け筋、めっちゃテンポ取れてたのに。いやー、これはまあ、当然まあランドロスメテオビームで C が1段階上がっちゃったらダイマックスを耐えないんで、あとはもうザシアンがまさか解放者耐えてくれるかな。ダイマックスを、まあ、これは耐えませんね。火力がないタイプのランドロ無限ダイナだったら耐えるんですけど、削れてなければ結構耐久には厚く振ってるんで、無限ダイナ対無限ダイナに対しては結構強く出ていけたんですが、さあこっからっすね。ここの解放者耐えてくれればまだあるかなってとこですね。まあ、当然さっき電磁波が当たってれば上から巨獣山も打てましたし、地震も打てたので、まあ、余裕勝ちできていたんですが、オッケー、いい耐え、燃えない。さあこれ巨獣山石化でまとまればワンチャンスある。頼む。オッケーオッケー、これ石化圏内入ってますね。危ないっすね。ちょっと電磁波外した時はどうなるかなと思ったんですが、しっかりと電光石化があるので倒していくと。はい、まあ、これがボルトランドザシアンということで、かなり安定して立ち回ることができるので、まあ結構強いんじゃないかなと思ってます。はい、というわけで2戦目もやっていきましょう。スンクさん対戦お願いします。ボルトランドザシアンでこれもいいかなと思いますね。まあ人目がちょっと嫌なんで気をつけながら立ち回りたいですね。で、人目に対しては結構ウードラゴンが牽制を効かせているので、まあ、ワンチャン出てこないっていうパターンもあるかなと思います。で、次嫌になってくるのが、まあガブリアスとレヒレですかね。ランドロスの通りが結構悪くなっちゃうんですけど、まあただ人目が来なかったらランドロスが結構一貫しがちなので、まあ人目は来そうですけどね。これ人目来なかったら結構きついんじゃないかなと思いますね。なんでランド、今回はランドから行きましょう。スンクさん対戦お願いします。まあ、レキレとヒトム以外は、まあ、ランドロスで割と安定して、まあ、ヒトムがちょっと嫌ですけどね。レキレオッケー。オッケーじゃないけどオッケー。で、まあ、スカークはまあ、ほぼほぼスカークですね。ん？スカークはわからんな。ランドロス結構 S 落としてるから、ただこれ、レキレ耐久ぶりじゃないよな。ここザシアン投げますか。ちょっと怖いんで、結構 S 振ってるような感じはするんで、一回これはザシアン投げて様子見た方が良さそうですね。相手のミストフィールドの展開の方が早かったんで、ヌーホース
危ない。んー、まあここは基本的には受けられるのってヒートロトムぐらいしかいないので、まあヒートロトム出しだと思うので、まあランドロス合わせますか。ここってそうですよね、さすがに偽ってこないロトム。でここで嫌なのが、まあ耐久ぶり鬼火とかなんですけど、ストーンエッジが当たればな、多分ロトム虫の息になるんで、もうザシアの一環が作れるんで、ここは勝負のストーンエッジいきましょう。もう勝負しちゃうんですけど、2サイクル目からオーバーヒー、え、割と早い、危な、気まずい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 けど、多分オーバーヒーは耐えるから、ただストーンエッジ読みでザシアン投げられるのもちょっと鬱陶しいですね。かといってオーバーヒー一発は耐える、脱出パックとかしないでよ。オッケー、ストーンエッジ当てる、いいっすねー。これがハチマキの火力で、まあさすがにハチマキはバレてそうなんで、メガネなのかな、ちょっとわかんないですけど、そこそこ S は早かったんで、うん、それともなんかレヒレが S 振ってて、 S 振ってるスカーフじゃないとか、そんな感じの可能性はあるにはありますね。ザシアン、でミストフィールドも展開されてるんで、こっから電磁波を入れに行く動きっていうのが、まあ、本来であればできないんですけど、あと1ターンで解けるんで、ここはボルトロス投げていきましょう。身代わりされるのが一番嫌なんですが、まあ、身代わりされたらまあほぼ負けかなっていう対面ですね、ここは。ただ最近のザシアンってあんまり身代わり搭載してない印象があるんで、ここってまあハチマキバレてなかったら結構相手視点は、まあ、身代わりはちょっと押しにくくて普通に殴りたい盤面だと思うので、まあさすがにバレてそうなんですが、剣の舞、剣の舞であれば OK ですね。電磁波がまあ一戦目みたいにクソ外しした場合はこれ負けるんですけど、確実にこれは負けます。なんで絶対当ててほしい、絶対当ててほしい、ここの盤面は絶対当ててほしい。まあレキレキに関してはまあボルトチェンジからまあ再展開すれば何の問題もないので考えてますね。まあレキレに引くっていう一旦の行動はあるんで、引いてきた、レキレ、まあボルトロス受け出すことまで考えたら、ただ電磁波がもう通らないんで、そうなるとここはボルトチェンジからザシアン出しをして、でレヒレを突破してランドロスで威嚇を入れに行くっていう動きでいいかなと思います。オッケー、引いてきた、ザシアン、であれば結構これボルトランドのコントロールが効いていくんじゃないかなと思います。まあ多分もう居住山石化で落ちそうなんですけど、威嚇を入れて、まあここを研埋されるとちょっと負け筋になるから、まあ自信でいいですかね、安定で。まあ、居住山だったら、まあ、ボルトロス引きしたかったんですが、まあいいでしょう。で、ランドロスを切って、で、まあ、A を1段階下げたんで、まあ確実に、ザシアンで処理していけるかなと思います。で、相手視点は、もう対面勝てなそうだなっていうのが、察しがついてると思うんで、まあ、ワンチャンザシアンの方が早いっていう期待で込めて
居住団居住団で倒しに来る可能性もあるんですけど、相手がここ甘えてレヒレに下げてきてくれたら結構嬉しいんですが、いやここを一回ボルト下げでもよかったかな。いやただここ剣舞が、相手が強気に剣舞してきたら負け筋になるんで、相手の強気行動っていうのをしっかりとがめていくようにラグっていくっていうのは必要かなと思います。あ、巨獣さん撃ってきた。まあ、早いのにかけて巨獣さん撃ってくる。オッケー、いい耐え。なんならこれ2耐しそうなぐらいの耐久ぶりが生きてますね。しっかりと耐久で振ってるのが生きていて。オッケー、いいですね。これ急所かな？あ、オッケーオッケー。相手、耐久振ってないですね。で、まあ確実に勝ちかなと思います。まあ、こんな感じで、ボルトランドザシアンっていう動きが、まあ、非常に安定するので、まあ皆さんもこの並び使ってみてはいかがかなと思います。まああとね、ワンポイントの、あ、スカーフか。あ、レヒリやっぱスカーフか。危ないですね。まあワンポイントのウォナラゴンが結構重要なので、まあ、炎タイプが結構、さっきみたいに人目がきつかったりするんで、ランドロスで強引に倒しましたけど、まあ牽制となり得る、ウオナラゴンを構築に添えているっていうところも結構ポイントかなと思います。さあ、ここは電光石火で倒して、終わりかなと思います。はい、対戦ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。